あ、あ、あ、聞こえますか？あ、聞こえます。あ、よかったです。ちょっと風邪ひいちゃって、喉がすごいガラガラなんで、声聞き取りにくかった。すいません。え、誰かサポートになってくれてるわ、嬉しい。ちゃんと、やばい、漢字が読めない。ごめんなさい。漢字が読めないけど、なんか赤い鳥の方、赤い鳥の方、ありがとうございます。はじめまして。やばい、緊張しすぎて何喋ったらいいのか忘れた。やばい、忘れちゃった。どうしようどうしようどうしよう。忘れちゃった。何喋ったらいい？何喋ろうと思ったんだっけ？えー、何喋ろう。忘れちゃった。やばい、緊張しすぎて頭が回んない。頭が回んないよ。自己紹介。自己紹介やんなきゃ。ありがとうございます。よか、危ない。まず、僕の名前はチャコール・グレイって言います。チャコールが名字で、グレイが名前なので、グレイくんちゃんさんとか、レイって呼んでくれたらすごい嬉しいなって思います。住んでるとこが大阪なんで、バリバリ関西弁です。よろしくお願いします。喋るのは苦手なんで、つっかえたりとかするかもしんないですけど、まあ、そこはあったかい目で見て、あったかい耳で聞いてくれれば嬉しいなと思います。はい。好きな食べ物はたこ焼きです。たこ焼きとか餃子とか大阪すっごい有名なんですよ。たこ焼き特に、なんやろな、あったかくてほっかほかなんが一番好き。あとゲームとかも好きです。最近はマインクラフトにすっごいハマってて、なんかもう起きたらすぐマイクラ、寝る前にもマイクラ、ご飯食べるときもマイクラしながらみたいな、そんぐらいマイクラがすっごい好きなんで、誰かマイクラが好きだよっていう人はコメントくれたら嬉しいなって思います。仲間。お、なんだこれ。お茶これはどういう意味なのでしょう。ほっと一息。なくとはありません。おーん。ちょっと待ってて。ただいま。ほっと一息。このお茶のスタンプは何なのでしょうか。よくわかんないけど、ありがとうございます。このお茶はお茶を飲めっていうことでしょうか。や、お茶じゃなくても、お水とかジュースとかでもいいんじゃないでしょうか。お茶お茶飲もうかな、僕も。ごちそうさまでした。ちなみに、今質問なんですけど、僕が飲んだお茶、何、何かなって。僕の飲んだお茶何やと思います？
緑茶。緑茶じゃない、緑茶の仲間みたいな。ちょっと惜しい。何やと思います？何やと思います？正解は、青汁。青汁です。なんか青汁を飲んだら歯が真っ緑になってしまった。歯が緑になっちゃったよ。あとなんかクラッカーもある。ありがとうございます。見てなかった。見てなかった。画面にポンだって。楽しい。楽しい。緊張してんねんけど、緊張してんねんけど楽しい。なやこれ。なやこれ。何の話をしてたんや。唾液が美味しいって話と、何の話をしとったのか。あとゲームが好きだって話もしてた気がする。なんかマイクラが好きだって話したっけ？したっけ？うんうんうんやばい。僕はすごいゲームが好きで、まあ、配信になれたらゲーム配信とかもしようかなと思ってるんで、見に来てくれたら嬉しいな思います。あと配信はもうちょっと練習するんで配信練習するんで、また、これ来てくれた人、僕の声ええなとか、なんかこいつ面白そうやなとか、変人やなとか思ったら、また配信来てください。待ってますんで。よし、じゃあ今日はちょっと軽いテストのつもりやったんで、配信今日はもう、しちゃおうかな。30分で終わるって言うけど、あと20分あんねん。うん。僕喋んのそんな上手くないし、苦手やから、陰キャには辛いわ。あと20分喋り続けんの。また今度練習して、ちゃんと人前でも、パソコンの前でも、緊張しないように頑張るんで、また配信するんで、その時来てください。じゃあ今日はテストのなんで、いますか？また、はい。また近いうちにまた配信するんで、よろしくお願いします。